来年に迫った東京オリンピック・パラリンピックに向けた動きです。青森市で今年8月から強化合宿を行うタジキスタン共和国の駐日大使たちが小野寺市長を訪ね協力を求めました。青森市役所を訪れたのはタジキスタン共和国のジャロロフ・ミルゾシャリフ駐日大使たちで、小野寺市長が歓迎しました。タジキスタン共和国から陸上、柔道、空手3種目選手団が青森市を訪れ強化合宿を行うと伺っております。タジキスタンは来年開かれる東京オリンピック・パラリンピックの直前合宿を青森市で行うことを決めています。今年8月から9月にかけては陸上と柔道、それに空手の強化合宿を青森市で行うことにしています。今回、大使たちは合宿で使う施設などを視察するため青森市を訪れました。大使たちは小野寺市長に強化合宿への協力を求め、市長も約束していました。Following the issue that we have with local MICE staff in the embassy and the local staff who are coordinating everything, I have a confidence that everything would be excellent. 大使たちは今日から3日間青森市に滞在し、強化合宿で使用する施設などを視察するほか、りんご農家や商工関係者などとも交流を深めることにしています。